皆さんでどうも、また白戸さんでござるよ。僕参上。今度こそページ番号10を持ってくるだね。これに関して本当に急いでいますね。そしてこのページはヘリアム国の森の謎の存在とエニャサンドの初アクション戦闘シーンです。僕はほとんどの場合、最も楽しんでいるページから始めますが、本当に気に入っている背景を作成するのにはもう少し時間がかかりますが、キャラクターを演じるのも好きで、アクションシーンについて考えたり、奥のことからインスピレーションを得たりするのにも多くの時間を費やします。漫画や映画などのこと、最終的な結果がとても気に入りました。ページがどうなるかを見るのはいつも素晴らしいです。満足感があり、G のページを終わらせるのがいつも楽しみです。一つと2つの文は僕のピクシブで日本語字幕に読みます。ペトロンに英語字幕はメンバーシップとよくできます。忘れずに購読し、いいねを残し、土をゆっくりして、ペトロンや他のメディアでフォローしてください。これはコンテンツ作成と私のチャンネル自体に非常に役立つためです。皆さんありがたいです。命燃やすぜ。